金の購入費用を補助。在宅介護に関わる経済的負担軽減を図って介護用品を支給します。対象は要介護4または等と認定された人を在宅で介護している家族など、要介護者の住所が市内にある介護者と要介護者の両方の家庭全員が市民税非課税のすべてに該当すること。支給品目は紙おむつ、ノートリパッド、簡易手袋、政府代、外食券ので、支給限度額は要介護者1人当たり約6250円です。申し込み方法は申請書を提出してください。運用中は市役所の担当者および各支所、自動市税は県余った保育所でもできます。クレジットカード決済での交付は地方でお支払いサイトを利用してください。地方でお支払いサイトは定価より余った5月号15ページに掲載の